أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज भी オホドの戦いの詳細を述べたいと思います。先日したように、丘を離れたことによって後方から不信者が攻撃を加えて、勝敗の行方が180度、変わってしまい、その結果は大変厳しいものでした。その時聖なる預言者サラララサラムの忍耐と、そして勇敢さはどのようなものであったか、そのことに関する詳細は次の通りです。勝敗の結果が180度変わった後、教友たちは非常に、パニックに陥ってしまいました。その時、聖なる預言者サララウレフサラムは、このような状況下においても、そして四方八方敵に囲まれているにもかかわらず、決して自分の持ち場を離れることなく忍耐を示しました。教友たちが混乱に陥っているのを見て、彼らに向かって聖なる預言者はこう叫びました。誰々を私のもとへ来なさい。誰々を私のもとへ来なさいと叫んでいました。私は神の使徒であると。そしてその時、四方八方から矢を浴びせられている状況でした。ある伝承によりますと、聖なる預言者は大声で、アナナビユラカゼブ、アナアブドゥル・ムタレブ、アナアブドゥル・アワディク。私は預言者であり、決してそれは嘘ではない。私はアブドゥル・ムタレブの息子であると。そして私はアワテクの息子であると。これは通常、この伝承は歴史の本にありますが、このようにあります。この言葉は、このフレーズは、フナインの戦いで言ったとする、記録が多いですが、決してオホドの戦い内でも、フネインの戦いでも言ったということも不思議ではありません。アワテクという言葉に関してですが、アワテクはアテカの複数形であり、そしてアテカはある女性の名前であり、聖なる預言者サラサラムの、先祖であったのです。アテカ・ビンテ・ハラールという人がいますが、彼はアブドゥル・マナフの母親であり、また二人目のアブドゥル・アブディ・マナフの母親でありました。そして三人目のアテカ・ビンテ・ウヌスはつまりハズレト・アムナの母親で、ハズレト・アムナの父の母であったのです。また別の伝承になりますと、9人のアテカを指しています。一人はバヌからであり、この全員はすべて聖なる預言者の先祖だった人たちです。この出来事の詳細を述べながら、ミルザ・バシーラ・ムサーはシーラット・カトムン・ナビーンで次のように述べています。アブドゥラ・ビン・ジュベールの仲間たち
が勝利をしたと見て、彼らは自分たちの部隊長であるアブドゥッラに、もう私たちは勝ったのであるから、ムスリムたちは今戦利品を集めています。ですから私たちにも、この集団に加わる許可をくださいと求めたのです。アブドゥッラは全力で引き止めました、彼らを。つまり聖なる元首サラッサラムのご命令を想起させたのです。しかし彼らは勝利に酔いしれていたため、言うことを聞かずに、そして彼らはこう言いながら丘を離れていったのです。つまり、聖なる元首サラッサラムが意味したことは何かというと、戦闘中丘を離れてはいけないと。しかしもう勝利を収めたのであるから、この持ち場を離れても何の意味もないと。そしてほとんどが降りてしまいはずる部隊長のアブドゥッラーと5、6人しかそこには残らず、あとはみんな降りてきました。カレベン・ワリードは、その先見性から丘の陣地が空いたのを見てすぐに方向を変えて、イクラマビナ・ビジェヘルも仲間に加えて早急に現場へ急行し、この2つの部隊はアブドゥラ・ビン・ジュベット数名の仲間を殉教させて、ムスリム軍の後方から攻撃を加えました。ムスリムたちは勝利に酔いしれて散り散りになっていました。その時、この突然の攻撃に混乱に陥りました。そして、しかしすぐに切り替えて迎撃しました。そしてその時こう言いました。ムスリムたちよ、もう一方でも、不信者からの攻撃を受けていると。そしてムスリムたちはすぐに方向を変えて、混乱に陥っていましたが、混乱をしているあまりに、同士討ちが相次ぎました。そしてメッカの勇敢な女性、アムラ・ベン・アクバーがこの光景を見て、彼女は前へ進み出て、その時土ほこりにまみれていた旗を持ち上げたのです。それを見て、再び彼らはまた敵の包囲にあったのです。そしてムスリムたちは非常に混乱に陥ってしまいました。これは前回も述べたことです。彼らがどのように集まり、どのように彼女が旗を開けて攻撃をしたのかと。そして次に何が起こったのかと言いますと、聖なる元首サララウレサラムは、比較的に高いところにお立ちになり、すべての光景を見ていました。そしてムスリムたちを呼んでいました。しかし、このような状況下で、声はなかなか聞こえることができず、歴史家たちによりますと、これらのすべての事柄があまりにも短時間で起きたため、ムスリムたちは混乱に陥っており、同士討ちが相次いでしまいました。そしてムスリムたちの手で何人かのムスリムたちが負傷してしまい、そして前回の説教でも述べたように、ウデファの父親もムスリムたちが誤って殺害してしまったのです。ウデファはその時近くにいました。彼らは叫び続けていました。ムスリムたちよ、これは私の父であると。しかし、誰も聞く耳を持たなかったのです。その時、聖なる元首サラサラム、後にムスリム側から、ヤマームの賠償金を払おうとしましたが、フゼーファを受け取ることを拒否しました。私は、このことを許すと言ったのです。二代目カリフ、約束された改革者は、この出来事を述べながら次のように述べています。オードの戦いで聖なる元首は負傷なされてしまい、そしてたくさんの出来事が起きたため、ムスリムの勝利が敗北へと変わってしまったのです。その戦争において、ある丘がありました。その丘では聖なる元首サラッサランは、何人かをそこに配置しました。そして決して、戦争がどのようなことがあっても、決してこの丘を離れてはいけないと強く命じられたのです。そして不信者たちが散り散りになり、彼らは勝手にもうここに留まる必要はないと。私たちも下に降りて戦いに参戦しましょうと判断してしまったので、部隊長は聖なる元首の命令があるから、私たちはこの持ち場、この丘を決して離れてはいけないと。
しかし彼らは聖なる元者サラサラムが意味したことは何かというと、勝利をした後もここに立っていろと言ったわけではないと。つまり聖なる元者が意図したことは何かというと、戦争中この丘を離れてはいけないって言ったのです。ですからもう敵は敗走しました。もう勝利が確定しました。ですから私たちも参戦してジハードの報酬を受け取りたいと言い、ほとんどの教諭たちがそこの丘を開けてしまったのです。ハリベン・ドゥエリードはその時ムスリムではなく、若い人たち、若者であり、彼の先見性は非常に優れていました。彼が敗走している時、彼は偶然にも後ろを見ると、丘が開いているのを見たのです。彼はすぐにそれを見て引き返していきました。そしてムスリムを後方から、奇襲を仕掛けました。そしてムスリムたちは全く予期せぬこの攻撃に、混乱に陥ってしまいました。そしてチリジリになっていたので、不信者に立ち向かうこともできなかったのです。大名カリフはスレ・ヌールのある説の解説でこの出来事を述べています。つまり人々の中では聖なる元者の命令に背き、彼らを恐れなければならないと。神様から何らかの災いが降りかからないように。これがこの説の訳です。あるいはとてつもない災いに直面してしまわぬようにと。つまり見なさい。オホドの戦いにおいて、この命令に背いたが結果、ムスリム軍は大きな損害を被ったのです。聖なる元者サラララサラは、丘の防衛のために50人の部隊を配置していました。この丘は非常に重要であり、部隊長であるアブドゥッラに聖なる元首サララサラは強く命令したのです。私たちが負けたとしても勝ったとしても、この丘を決して離れてはいけないという。そして不信者たちが敗北の辛酸をなめると、そしてムスリムたちは彼らの追撃をしました。するとその時、丘に配置された兵たちは部隊長に、もう勝利をつかんだのだからもうここにいる必要はないと。ですから私たちにもこのジハードに参戦する許可をくださいと。しかし部隊長はこう言います。聖なる元者サラサラムの命令に背くことは決してあってはならないと。聖なる元者サラさんが述べたのは、勝ったとしても負けたとしても、私たちはこの丘を離れてはいけないと。ですから私は決してこの持ち場を離れる許可を出さないと言いました。しかし彼らは聖なる元者サラサラムが意味したことは何かというと、勝った後もこの持ち場を離れてはいけないということではないと。ただ、強調することが目的であり、もう私たちは勝ったのだから、ここにいても何の意味はないと。ですから彼は聖なる元者のご命令よりも自分たちの意見を尊重してその丘を離れていったのです。しかし数人と部隊長と以下数人だけが残ったのです。不信者たちが敗走しているとき、カーレッド・メロディーが偶然にも後ろを振り返ると丘を開いているのを見ました。すると彼はすぐにアマル・ベン・アル・アースに声をかけて、この二人はまだムスリムになっていませんでした。見なさい。これこそが好機であると。ムスリムたちに攻撃を仕掛けましょうと言って、この二人の将軍は、敗走している部隊を引き止めて、ムスリム軍を追い払いながら丘へ到達しました。そして丘にいた数人の、ムスリムは全く歯が立たず、不信者たちは彼らを倒して、ムスリムを後方から攻撃したのです。この不信者たちの奇襲に対して、ムスリムたちは勝利に酔いしれていたのが、彼らはそれに立ち向かうことができなくなるわずか数人の教友たちが聖なるゲシャサラサラムの周りに集まり、そしてその数は多くても20人でした。しかし彼らは長く戦い続くことができません。最終的に不信者たちのその攻撃によって、ムスリムたちは交代し、そして聖なるゲシャサラサラムは戦場において一人になってしまいました。そしてその状態で聖なるゲシャサラサラムの頬に石が当たり、そのその石にあった釘が聖なる元者に刺さり、気を失って倒れてしまいました。
すると何人か別の教友たちも戦死したため、その彼らの屍が聖なる元首の体に積み重ねていったのです。そして人々の間では聖なる元首サッラッサラムが殉教したというニュースが、デマが広がってしまったのです。しかし、教友たちが不信者たちが少し退くと、聖なる元首サラサラの周りにまた集まり、聖なる元首を堀から、引き出したのです。すると、聖なる元首サラサラはまた気を取り戻し、そして四方八方自分の人々を派遣した、そしてムスリムがまた集まれるようにしたのです。そしてムスリムたちを引き連れて山の頂上へと行ったのです。この一時的な敗北一時的な敗北を辛酸を述べたのは、数人の兵士たちが聖なる元首、数十人の兵士たちが聖なる元首サラサラの命令に背き、自分で勝手に判断してしまったからです。もし彼らが聖なる元首サラサラが述べたように、心臓と動脈のような関係で聖なる元首の命令に従っていたなら、そしてもし世界中が聖なる元首の命令によって自分のすべてを打ち出したとしても、彼らが自分で勝手に判断して丘を離れなければ、つまり勝っても負けても、この場所を離れてはならないという聖なる元首の命令に背かなければ、敵たちは再び攻撃をすることはなく、そして聖なる元首も教友たちも損害を被ることはなかったでしょう。ですから、その命令に背いたがために、このような損害を被ってしまったのです。そしてもう一つの箇所で、アジャルト・ムスリム・ラタランは詳細を述べています。スレコセルにおいて詳細を述べています。ここでもその出来事に詳細を述べています。そしてこう述べています。オホードの戦いにおいて、ムスリムたちに神は勝利を与えました。不信者たちは敗走していきました。しかし、ハーレド・ワリード、アマル・ベン・アル・アス、二人はイスラムの名だたる英雄たちですが、その時はまだムスリムではなく不信者側から参戦しました。そして聖なる元首はある部隊を丘の上に配置し、そして決してこの持ち場を離れてはいけない。勝ったとしても私たちが負けたとしてもと強く命令したのです。つまり私たちが生きていても死んでいてもこの場を離れてはいけないと。ムスリムたちはその時、聖戦への情熱でみなぎっていました。ムスリムたちが勝利を収めると、この丘に配置されていた兵士たちが自分たちの部隊長に、私たちにもこのジハードに参戦する機会を与えてください。イスラムは勝利を収めたのです。もう何の危険性もありません。すると彼は聖なる元首サラッサラムは、勝っても負けても私たちが生きていくとしても死んだとしてもこの持ち場を離れてはいけないと言っておられたから、私たちはここに留まるべきだと言いました。しかし彼らは聖なる元首サラサラが意味したこととは言うは、もし勝ってもここを離れてはいけないということではない。警戒のために私たちはここに配置されたので、もう敵は敗走していきました。イスラムは勝利を収めました。ですから私たちがこの場所を離れてジハードに少々ばかりか参戦しても何の害はないと言ったのです。しかし部隊長は非常に賢明なことを言いました。もし誰か命令する人が、命令された人は、自分の勝手な判断をしなくてはいいと言ったので、聖なる元首が勝っても負けてもこの場を離れてはいけない。死んでも生きてもこの場を離れてはいけないと強調されたので、命令されたので、私たちはここに留まりますと言いました。しかし彼らは部隊長の言うことを気づかず、ではあなたはここに留まり、私たちは行くと言って、大多数の人が外を去っていきました。そして部隊長とわずか数人の兵士しか残りませんでした。不信者たちが敗走している間、カーレブン・ワリードは非常に賢明な人物であり、彼はイスラム教になった後も多大なる貢献をしましたが、その時は不信者であり、不信者側でも名だたる英雄の一人だったのです。偶然にもその丘が空いているのを見て、その時アマル・ベン・アラースも
彼と一緒にいました。すると彼こう言いました。私たちには絶好の機会が訪れたと言い、アマルもその方向を見て、彼らは自分たちの部隊を引き連れて戦場へと舞い降りてきました。カレブン・ワリーは一方を回り丘を攻撃し、そしてもう一方からアマルベン・アーズが丘を攻撃し、丘の上にいていた兵士たちを殺害し、ムスリム側を攻撃から奇襲を加えたのです。ムスリムはこの丘があったために自分たちは守られていると思い、対立はすでに崩れており、ちりぢりになって、残っていたわずかな敵対者を、追撃しています。カリブン・ワリー、アマルベン・アースが、背後から攻撃を加えると、ちりぢりになっていたムスリムたちはこの攻撃の餌食になり、何人かは戦死し、何人かは負傷し、たくさんの人たちが混乱に陥ったのです。そして聖なる預言者サラサラのところまで到達すると、その時聖なる預言者の周りには10人しかいませんでした。つまり、ハーレブン・ウェリとアマルベン・アラースは、自分たちの他の部隊長にもすぐに攻撃を加えるように指令を出していました。すると3000人のこの部隊、出身者たちがまた戦場に舞い降りてきました。激しい矢が浴びされており、投石されており、ムスリム側の部隊には混乱が広がっていました。その時、教友たちはまたたくさんの犠牲を払いましたが、3000人の部隊を相手に歯が立たない状況でした。このような状況下で聖なる元首サラサラの2つの歯も失われてしまい、そして頬にも石が直撃したため、その石にあった釘が聖なる元首の顔に突き刺さっていました。そのため気を失って、堀に中に落ちてしまい、教友たちの屍がどんどん聖なる元首の体の上に積み重なっていったのです。しかし、ムスリム間では聖なる元首が殉教したというニュースが広がってしまいました。ただでさえ、劣勢であったにもかかわらず、このニュースを聞いた後、もっと落ち込んでしまいましたが、不信者たちの間で聖なる元首はもう殺害されたというニュースが広まると、その後彼らはさらなる攻撃を加えることなく、もう一刻も早くメッカへ戻り、ナウズビラ私たちは聖なる元首を討ち取ったという知らせを届けるべきだと判断したのです。聖なる元首サララーレサラムの勇敢さと忍耐さについて様々な伝承がありますが、それは次のようです。ミクダート・ビン・アムルによりますと、オホドの戦いの日、神に誓って、偶像崇拝者たちはたくさんの殺戮を行い、聖なる元首サラサラムに多大なる傷を負わせました。聖なる元首サラサラムを真理とともに使わした存在に誓って、聖なる元首サララサラムは一歩も引き下がることはなく、不信者たちに果敢に挑んでいったのです。そして教友たちの一団も、すぐに聖なる元首の元へ戻ろうとして、しかし、それが阻まれて、また散り散りになり、また、聖なる元首の元へ移行して散り散りになるのを繰り返していたのです。そして、矢を浴びせたり、投石をしたりして、偶像崇拝者たちを遠ざけようとしました。そして聖なる元首は教友たちの一団とともに忍耐を示しました。またある伝承によりますと、聖なる元首サララサラムは自分の一歩も引き下がることなく我慢強く敵の攻撃をしのいでいました。そして自分の弓を使って矢を浴びせており、しかし弓の弦が、切れてしまったのです。その時、ハズレット・ウカシャがその弓を受け取り、その弦をまたつけようとしました。しかしそれがなかなかうまくいきません。聖なる元首はそれを引っ張るように、引っ張ればまたすべての弦が満たされるといい、その存在に誓って、聖なる元首を真理と共に使わしたその存在に誓って、私がその弦を引っ張るとうまく行き届き、それを、引きつけることに成功したのです。聖なる元首サラッサラムまた弓を持ち矢を浴びせ始めたのです。そしてアブタラは聖なる元首の前へ立って守っていったのです。そしてまた弓が粉々になってし、矢も突き打ち果てたのです。そして弓はカタダが持ち、
一生方々はその弓を持ちました。すると聖なる元者は投石を始めたのです。ナフェブン・ジュベールによりますと、私はムハジルーの中からこういうのを聞きました。私はオホドの戦いに参戦したと。私が見た光景は何かというと、四方八方から矢場が浴びさせられており、聖なる元者サラッサラムの間、聖なる元者サラッサラムに向かっていく矢がすべて離れていく、逸れていくのを見ました。そして私はある人物がこう言っているのを聞いたと。私は、ムハンマドサラッサラムの導きません。もし彼が助かれば私は助からない。そして聖なる元者はそばにおり、そしてその時聖なる元者の周りには誰もいなかったのです。そう言って彼は出て行き、サファーン・ベン・ウマイヤが彼を誹謗中傷し、神に誓って私は彼を見ていないと言ったのです。そうすることによって神様は助かったのです。神に誓って彼は私たちから守られたのです。神に誓って私は4人メッカから出て行きました。そして彼を殺害するために、お互い誓い合いましたが、しかし彼まで到達することができなかったのです。イブネ・サートによりますと、アブ・ナマル・カナニによりますと、私は偶像崇拝者と共にオホドの戦いに参戦しました。そしてその日私は一途の標的を定めていました。そしてその標的に向かって矢を浴びせ、そして私は聖なる元者の方をずっと見ていました。つまり教友たちが聖なる元者を囲んでいき、矢が、え逸れていってるのを見ました。前へ逸れたり、後ろ逸れたり。それと、その後、神様は私はイスラムへと導いたのです。このことに関して、約束されたメシアは次のように述べています。聖なる元者サララサラムのメッカにおける人生において非常に不思議なものです。つまりこれは聖なる元者の勇敢さを称えながらこう言っています。そして彼の人生はたくさんの苦しい困難がありました。聖なる元者はオフドの戦いで一つになってしまい、聖なる預言者サラッサラムは敵に囲まれていたにもかかわらず、私はムハンマドのない預言者はないと決して言わず、大声で私はムハンマドであり預言者でありと叫んだのです。そして約束されたメシアはこう述べています。預言者たち、そしてオリアたちというのは、オリアたちにとっては、預言者たちにとっては、困難、困難というものはユダヤ人のような呪い、そして神様の災いのような現れたものではなく、そのような困難や苦難ではなく、預言者たちが自分の勇敢さの模範を示すのです。オホドの戦いにおいて、聖なる預言者サラサラン一人になってしまいました。そして聖なる預言者サラサランの、それは勇敢さが現れるために神様がそう仕組んだのです。つまりこの1万人もの人々は、何千人もの人々の間に私は預言者は一人であり、そしてこのような勇敢さを示す預言者は他にいませんでした。オホドの戦いでは3000人の人々がおり、これはライターがそう書いたので、彼はまたもう一つの、戦争を記述しているかもしれない。アフザーブの戦いでも1万人いましたし、そして他の戦いにおいても、敵は大勢いました。ですから言いたいことは何かと言いますと、聖なる預言者サラッサラムの勇敢さです。不信者たちを相手にしても一人で立ち向かっていったのです。そしてこのような模範を示す機会は他の預言者にはありませんでした。また、約束された道はこう続けます。神様はどのものに対しても力を与えてくれている。ですから神は彼に力を与えたのです。預言者たちはこの力のおかげで命を投げ打ったのです。他に普通の人がそのようなことはできるでしょうか。彼は戦場に一歩足を踏み入れた後は決して引きを取ることはありませんでした。つまり宣言したことには固執し続けるのです。ですから、その時、神様のジェラールの具現化があり、そしてそれを耐えることは聖なる預言者サラッサラム以外いませんでした。しかし聖なる預言者はそこに立ち続け、教友たちは、その時チリジリになっていたのです。聖なる預言者の人生においてこれほどの誠意、
神様が与えられたものを示す機会があったので、そして神様がいかに助けられたかということもたくさんあります。インシャッラ、残りの出来事は次述べたいと思います。今私は、まずは、嬉しい、朗報を述べたいと思いますが、私たちの宣教師、ドクター・ジャラーチ・シャムさん、彼の、葬儀は先日済ませましたが、彼の人生について様々な話を今日したいと思います。彼は非常に質素で、誠意あるワクフゼンデギーでありました。彼は先日79歳で亡くなりました。インナリラヒインナリヒラジ。彼は1969年にジャーミア・アハムディアでシャヘドの学位を取得した後、宣教師になり、パキスタンのいくつかの場所で宣教師として務めましたが、三代目カリフの指示のもと、彼はトルコ語の留学をするトルコ語を習うため、習得するためにイスラマバードを送られ、そしてさらなる、トルコ語の勉強を求め1974年にトルコへ派遣され、彼は PhD の学位をトルコで取得しました。そして4代目カリフの指示のもと、彼はイギリスへ訪れ、そして彼は、イギリスやドイツで宣教師として務める機会がありました。ですから、たくさんの人が手紙を書いています。トルコからも手紙を書いています。ドイツやイギリスからも人々が手紙を綴って彼について記述しています。そして彼はイギリスにおいてトルコ語デスクの担当に任命されていました。そして彼は、非常に懸命に仕事をしていました。そして彼には非常に懸命に満ち溢れた人物である、知恵のある人物でありました。彼がトルコでトルコ語の学位を取得すると、イスタンブール大学は名誉教授としての仕事をオファーしました。そしてこれは非常に良い待遇での仕事であり、給料も高所得でした。4代目カリフに指導を求めると、4代目カリフは、あなたの勝手ですと述べました。祈りをして決定をしなさい。考えてから決定しなさいと述べたのです。つまりあなたが何を望んでいるのかと。その時彼は神に祈りを捧げ、自分のワクフを優先して、その仕事を断ったのです。そして2002年にトルコを訪れていた時、彼は、2人の友人と共にタブリーグをしていた、布教していたことにより、逮捕されていました。そして何週間か牢屋にいることになり、そして彼は数人と共にトルコ語で聖グランを翻訳し、その他にも約束されたメシアのたくさんの本を、また他にもたくさんのジョマートの文献をトルコ語に、翻訳しました。そしてトルコ語で様々な論文を書いたり発表したりしていました。彼は非常に知識人であり、研究熱心な人でした。そして約束されたメシアやカリフたちの説教を非常に注意深く研究していました。また、ジャマートの文献のほか、その他の様々な本を読んでいたのです。彼はよく友人や親戚たちとも様々な知的な話をしたり、様々な4点を述べていました。そして何か困難なことがあると、わからないところがあると、彼はおごり高ぶることなく、それが年下の後輩であっても、様々なことをディスカッションしたり聞いたりしていました。彼はウルドゥー語、パンジャーブ語はもちろん母国語でしたが、彼はトルコ語でも PhD を取るほどの人物であり、非常に言語習得に優れていました。同じようにアラビア語、ドイツ語、ペルシャ語も雄弁でした。彼は4代目カリフの時代にも、4代目カリフのアラビア語の通訳などもしました。そしてサライキ語もできました。そして彼は、金曜説教の同時通訳
いや、同時通訳ではなくて、録音したりなどもしていました。また、母国語をトルコ語とする人たちも彼のトルコ語を褒めたたえていました。彼は非常に雄弁であり、執筆活動もよくしていました。このように彼には非常にたくさんの美徳があり、彼はハククラとともにハククレバードにも、たくさん果たしておりました。親戚たちではなくと、たくさんの人を平等に愛していたと、たくさんの人が手紙で綴っています。非常に同情心のある人だと。会った後、人々の記憶に残るような人物であり、神に信用していました。そして、たくさんの人々に、特に貧者に孤児たちの助けをしていました。カラファットにを非常に愛しており、そしてたくさんの正夢を見たりなどもしていました。彼はゼクリ・ラヒをたくさんする人物であり、どうか神様が彼の地位を高めますように。また、彼の妻、彼の子供たちにも忍耐を与えるように。彼の善行を引き継ぐことができるように。また、二人目の葬儀礼拝は、三つの葬儀礼拝をこの後執り行いますが、まずは、モハマド・イブラヒム・バハンブリさんのものです。彼は先日、106歳という年齢で亡くなりました。インナリラヒンナリヒラ書面では106であったり、また別の書面では109とすることもあります。しかし、106が最低限あったということで、彼はワシヤツ制度の一員でもあり、そして家族にアハマディアでは父のチョードリ・アブドゥル・カリンさんによって持たされました。彼は1918年、19年にベートしたのです。イブラヒム・バンプリさんは、自分の父のベートに関してこう記述しています。私たちの家族には私たちの父であった父によってもたらされました。前は彼は、ハディース派の人物とありましたが、1918年の後から盲目になってしまいました。しかし彼はそれを治療するためにカディアンにやってきて、私の父は、非常に有名な人物であり、ちょうどアブドゥルカリンサーブが、病院に入院していると聞き、たくさんの人が見舞いに来ました。マスター・アブドゥル・レマンサーブや他の、著名な方々もお越しになり、そして、えーお見舞いをしたりなどしていました。そしてこれらの著名な人たちがタブリーグも始めまして、そしてバンブリさんの父親は、しっかりと、預言者イエスは亡くなったということ。そして預言者イエスは生きていないということが分かったので、そして亡くなったということがしっかりと理解したのです。そしてそれを心が理解すると、約束されたメシアは正しい預言者であると。なぜならイエスが亡くなったのであれば、約束されたメシアはその時代に必要に生じてお越しになったと、出現したと。もし今来なかったら、彼が来なかったら他に誰が来るのかというと、彼は病気でありましたが、カディアンにおいて彼はベートし、そして自分のバーブリという村に帰って、人々が彼がアハマディア信者になったことをすると非常に彼らは落胆しました。そしてミヤ・アブドゥルカリンサヘブ、もし私たちがあなたがカディアンに行ってミルザインになるなら、私たちは、あなたが盲目になってでもいいからカディアンに行かせなかったでしょうと言いました。しかし彼の父はこう言いました。私の身体的な目とともに私の精神的な目も鋭くなったと。そして身体的な目よりも精神的な目が鋭くことがなるのが重要だと。ですから私は神に感謝してもしきれない。ですから、私は明確に約束されたメシアは正しい人ということができます。そして村の人々は、モルビたちの洗脳によって彼は非常に憎んでおり、約束されたメシア、もしあなたがマヘディで宣言しても私はあなたとミルザ・グラムドを決して私たちは認めないと言ったのです。そしてこれこそが私の正しい真実を証明するものだと。
私は信じてあなたは信じていないと言ったのです。ですから、バーブリさんの父はこうやってアハマディを受け入れたのです。そしてバーブリさんの父親の、弟を、ジャルサカディアン、マドルサカディアンに入学されたのです。そして彼らは5マイル旅を毎日しながら勉強しに来たのです。彼の父は1931年に亡くなり、彼らの父は、母親たちがビンブラヒム・バーブリサーと彼の弟をカディアンに送るべきだと考え、そして彼らそこに住むべきだと考えたのです。しかし母は私はそうすることができないと言ったのです。つまり父がマドルサ・エムディアに入学させたので、彼らはそこで勉強するべきだと言い、そして彼らはカディアンに生き続けたのです。そうすることによって。そしてその後、カディアンのマダラサに卒業すると、ジャミア・アハムディアに入学しました。そしてジャミア・アハムディアで勉学をし、そして1941年に独学でメトリックの試験を合格しました。そして1939年にモーリー・ファーゼルの試験も合格しました。約束されたメシアのカシーダをすべて覚えており、そして他にもラメメフ、ドゥレシミなど様々な詩を覚えており、たくさんの引用も覚えていたのです。そしてすぐに引用を紹介していたのです。また、1939年にパンジャブ大学でモーズレ・ファーゼルの試験に合格したと彼は人生を捧げました。ワクフェズンデギになったのです。二代目カリフに面会しに行くと、事務仕事を習得するようにと言い、1944年にマダラサ・アハマディアに教師として勤めることになったのです。そして41年から47年に彼はアハマディア教会に勤めました。そして41年から44年は彼はミルザ・バシール・アハマドさんの個人秘書として勤めました。そしてその後、ナザーレット・ベトル・マールでも勤めました。なぜなら、ハズレット・ムスリム・レイタラの方が事務職を習うよう、習得するように言ったからです。そして1947年にイスラム・タリムル・イスラム・ハイスクール・カディアンにて教師として勤め始め、そして独立後は彼はタリムル・イスラム、ハイスクール・ラブワにおいて彼は1974年まで勤めたのです。そして1974年に退職し、学校、そして75年から94年まで彼はワクフェ・ジャディ・ナズム・イルシャードとして勤めていました。4代目カリフ、アデル・ミルザ・タヘル・マサと共に務めていました。そして彼の指示のもと、たくさんの町々を訪問し、問題を対処していたのです。そしてモルラミーンの、教えたりもしていました。彼は50年以上。彼はサダル・モハッラ・ダル・ナサルとしても務め、そして彼はイマム・サラッでもあり、そして彼はセイクラーも、たくさんの説を暗記していました。彼の一人の娘によりますと、親戚を非常に気遣い、そして、ラブワに外にいた親戚たちの子供をみんな私たちの家に住み込み、勉強していたのです。彼は朝ファジャルに起き、たくさんのゼキレライをすること、たくさん歩くこと、そして、自転車で職場と家を行き来したのです。彼は非常に質素な食事を、しており、そして彼はどんな食事が与えられても、それをつつましく食べていたのです。彼はカリフに愛する愛情にあふれ、彼によります私たちが外に行ったとき、家の中に来てくださいと言っても、私は、アズル・ムスリム・レタラの墓参りを毎日しているのだと言いました。彼は二代目カリフに対しても非常に愛着を持っている人であったんです。そして誰が彼に祈りをしてほしいと願い出ると、まずはカリフに手紙を書いてください。その後私は祈りますと言い、彼は手を挙げて祈ったりもしていました。そして寝る前は、カシーダを、約束されたメシアのですね、ヤーイネ・フェイズライ・ワリルファニーのカシーダを、彼
彼はそれをすべて夜寝る前に唱えていたのです。そして彼によりますと、彼はたくさん夢について話していました。つまり彼女の父親、つまり父の父が見た夢は何かというと、イブラヒムは果樹ナツメシの木の上に登っており、私は落ちてしまうのではないことを恐れているが、彼は登りながら頂上までたどり着いたのです。つまり、えーこのこの夢の解釈は何かというと、長生きして、知的にも非常に向上心があるということになります。また、ある人によりますと、私は彼の弟子であり、私は彼と共に、教師としても学校で勤めました。また、委員会で彼はチューチューとして彼は務めていました。そして彼はかなり長い間それを務めました。また、委員会のメンバー、アームディエであろうが、アームディエ信者でなかろうが、彼は非常に、友好的に人々を接しており、そして彼はそれぞれの学生の性格に応じて教育したのです。人々とも慣れ次第、彼も父親のように学生たちと接していました。そしてたくさんの時間を彼はボードで過ごし、礼拝を執り行ったり、すべての学生たちを、私も彼の弟子でありましたが、非常に愛着心の、ある人でした。彼は厳しくもありましたが、私はナズレアラの頃、彼がいかに厳しかったかと思い出させたりすると、彼はよく笑っていましたが、彼の厳しさも、私たちをより良い人間にするためにあったのです。彼はサダーラの、責任も快く果たしました。そして彼はよくこう言っていました。私はすべての男性たちがいないすべての家を知っています。つまり旅に出ているとか。ですから私はバザールに行くとこれらの家と連絡を取り、何か街で用事があるなら伝えてほしいと。そして彼は、紙とペンがあったので、それに必要な、買い物を書いていただき、彼らに届けていたのです。そして郵便があるならその郵便も届けていました。あるいは郵便が届いているなら、それを郵便局から家まで届けていたのです。また彼によりますと、誰かが読めない人がいれば、それを読んであげたりもしていました。このようにして彼は非常に優れたアミーンであり、信用できる人であり、決して言い訳をするような人でありましたが、彼は、サダルであったがゆえに、えーそして彼は非常に賢明な人物であり、夫に対する苦情が来ると、彼は非常な賢明なやり方で、説明をしたりしたのです。このような彼の、地域の人たちは、彼を父親のように慕っていたのです。このように役職者たちは、このように人々の関係を築いて、このような形で構成をするのです。そして、宣教師たちにもよく、言っていました。ナザムを覚えるべきであると。約束されたメシアのナザムを読むべきである。それにはたくさんの訓例があると。学ぶべきものがあると。そして私自身、カシーダを全部読んだ後寝ているとも言っています。ですからこれも宣教師たちがすべきことであります。そして彼の娘あった一人は道中で殉教されてしまいました。そして二人目の娘もロンドンで病気で亡くなってしまいました。そしてその時も彼は非常に耐え忍んでいたのです。そして自分の悲しさ、そして他の人たちにも耐え忍ぶように言っていたのです。彼はこのようにして、どの側面においても非常に長生きし、成功した人生を送ったのです。で、そしてこの現世は、来世の方が現世よりも美しいという、どうか神が彼の地位を高め、彼の善行を子孫たちが受け継ぐように。そして次の葬儀は、ユーセフ・ジャーレさんのものです。彼はガーナに住んでいました。彼も先日亡くなりました。インナリライネレヒラジュ。ガーナの主任宣教師にありますと、彼はワシヤ制度の一員であり、たくさんの役職を務めており、たくさんのジョマーテの奉仕をしました。彼は、アハマディア、中等学校の委員会の
院長であり、彼はたくさんの教育関連の仕事に就いていました。彼は退職した後、クマシーにある学校で校長を務めていました。ユスフさんはネーションサダル・マジリス・コダムレディア・ガーナとしても務めています。4代目カリフが1988年にガーナを訪問した際、彼はその時サダル・コダムレディアでありました。そしてまたセキュリティに関連することも様々な仕事をし、彼の教育関係の仕事と関連があること、そして彼はアハマディアの若者の教育に非常に重点を置いていました。また彼の孫の一人は宣教師としてジャマートに勤めています。どうか神様が彼に慈悲と許しを与えるように。またもう次の葬儀礼拝はオスマン・ベン・アデンさんというガーナの方です。彼も81歳で亡くなりました。インナリラ・インナレヒラジュ。彼について主任宣教師はこう綴っています。彼はワシヤト制度の一員であり、非常に誠意あるアハマディア信者でした。彼は礼拝を捧げ、チャンダーをしっかりと払い、そしてジャマートの仕事に積極的に参加していました。そして彼、ファットの真の従者であり、そしてその情熱を自分の子孫たちにも受け継ぎました。自分の子孫たちの世俗的、そして宗教的に教育にも力を添えて、彼は、聖クランのファンティ語の翻訳にも大きな貢献をしました。彼の妻によりますと、彼は非常に忍耐強い人であり、非常に愛情深い人でして、2012年に彼はハッジをする機会にも恵まれました。そして彼はアハマディア教会にたくさんの人々に聖クランを教えました。どうか神様が彼に慈悲と許しを与えるように、そして子孫たちが彼の善行を受け継ぐように。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر